うん、で僕らはね、基本僕たちは生放送を主体に活動してて今回はね収録、まあ、動画の収録ってやっぱりすごい緊張したんですよ正直僕たちそうなんですよね。そうなんですね、めっちゃ緊張、なんか動画ってほらいざじゃあ撮るようで回るじゃないですか、レックが。あれやっぱちょっと緊張します、ね、あの冷圧に耐えられるかちょっと不安だったよね俺は割と穏やかに通話入った時穏やかだったんですけど、うん、いざ動画撮るってなった時にすごいうわ緊張するってなった瞬間でね緊張しましたね。でも本番そのセリフが書いてあるここ紙を持ちながら収録するっていう話でしたけど、いや本当、まあ、緊張感すごい伝わってきて、あの ここってこういう読み方でとかそのたくさん質問も事前にしてくれたんですけどこっちもそんなね言えたあれではないから、うん、まあ、そんな感じでそうこっちにね頼られても僕ら普段そうめっちゃ もっと簡単に撮ってる。そうなんですよね。そうなんですか。そうなんですよ。なんか本当に iPhone で、ね、iPhone で撮ってる。いや恥ずかしいよ本当に。いや感じで。でもいやこんなこと言ったらネガティブな意味じゃないですけどコスパ最強ですね。そしためっちゃコスパいいですよ多分。iPhone であんな面白いの撮れちゃうんだったら。いやすごいよね。iPhone がすごいですよね。その音質すら愛しいしな。動画見てると、うん、なんかね親しみがあるんですよ ね動画になるほどね。なんだ僕でも結構ツボだった最初その空気感、はい、動画全体の、はいはいはい、どこか気が抜けてる感じ。いやそうなんだよ、なんかこう逆にいい、うん、味ですよねそれも。いやありがたいです、こんなに言ってくれてこんなに言ってくれってなんかそうなんだ。僕はちょっと要はあの、はい、その当日来られなかったんですけど、はい、まあ零時と共通のね、うん、知り合いと俊平くん近くの声はまあ言ってて、うん、なんかそうだからその時の雰囲気知らないんですけど一発で撮れたみたいな。そうなんかリハで一回ね読み合わせみたいなことをしていただいて、うんうん、まあ、その時点であもういけますねみたいな。いやもう本当のすごいからやっぱりその本番の強さ的なところが確かにそうそうそう一発でしたね。確かに撮ってるのがそもそもそう。でもなんか面白く言いたいけど分かんなくて難しいよね